お疲れ様です。今日はですね、こちらの迫撃スキルやっていきます。ということで、現環境はですね、ゴブ小屋の方の、こっちのねスキルがよく使われてるんですけど、もうだいぶ流行ってますね。環境の使用率1位なんですけども、まあ、ちょっとねやっぱ強すぎるがゆえに、ゴブ小屋に対策としてなんかゴーストとか、まあ、ちょっとスキル用にねエレスピとか、あとマザネクとかもちょっと増えてきたんで、まあせっかくならね、ゴブ小屋もうやめちゃおうぜの、この迫撃型でねやっていこうかなと思います。まあぶっちゃけスキルなんで、あのマザネク引いても関係ないしきついしみたいなところはあるんですけど、まあちょっとこの迫撃スキルはね、ちょっと前半年ぐらい前からかな、だいぶ強めで僕が気に入ってるやつなんで、はい、やっていこうかな。ジェラルト、これ元プロっすね。タロンかどっかに所属してた高回転族なプレイヤーだった気がします。で、なんかロイジェイライトニングとかもなんか今増えてるんですよね。そう、ロイライトゴースト高回転とか、まあその辺に対しても、まあ、ザッピーがちょっと強いね。そう、結局ザッピーゲーみたいなところを感じてるので、ちょっと頑張ろうかな。で、今回クロスですね。ロケかな、ファイボかなと思いながらの、この迫撃はちょっと強い。サスケで受ける、お上手。ナイトだったんでソウルコールちょっと使い得な、えっ、アイスイズ取るね。なんか悪くない相手、そんなことないですかこれなんか、あ、ウッド使ったよ。いや、これ終わったっすよ。いや、樽まで行った方がいいな。いやー、いい防衛。いや、いい防衛すぎる。いや、いや、でも、残ってる。トレネ使ったもんね。金技能ないよね。よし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 。え？アイスイズなんだ。アイスイズなのやばいな。なんか、一時期もありましたけど、アイスイズテスラ。もう今はね、アチャクイじゃないとね。まあ、アチャクイか、アーチャーかな。アイスイズのクロスはね、マジでいない。レアすぎてやばい。なんか気づいたら、諦めたかな ?2 秒ぐらいで飛んでったっすもんね、アイズ。よしよしよしさ。はい。というわけで、まあ、迫撃で攻めます。基本はね。迫撃で攻める。で、そこにコストを使わして、苦しいよ。スケラの受けがないよと。やっぱ迫撃のね、受けに盾の戦士とか、ゴブリンとか、まあ、対スケラのね、陸のカードとかを咲かないといけない。で、咲かせます。そしたらスケラが入るよね、と言った感じなので、まあ、スケラは結構飾りっちゃ飾りっすね。打たなくてもいい、みたいな試合も多いと思います。あ、でも相手がマザネク持ってるとか、あ、ポンペオやん。やば、プロラッシュ来てる。これもね、世界一フィニッシュ。3、4回ぐらい取ったことあるんじゃない、ポンペオ。マジ、バルーン。なんか攻め方が特殊なんすよね、この人。ディガーバルーン。インドラが入ってんすよ。まあ、インドラフェニックスか、インドラメガゴなんですけど、なんかもう、インドラとかの、何空ユニットで攻めてくるんですよね、メガゴとか。そう、ちょっと特殊なんですよね、本当に。この人のバルーンは。いや、アイゴレインのやばい。ズルやん。いや、トリガー行かれた。よくない。よ、トリガー、延命されたのか、だいぶ、レイジでやりに来たっすね。レイジ型ね。いや、これちょっと行っちゃって、ファイボレイジっすね、そしたら。体育あんま下げたくないな。ディガーを持ってるバルーンなので、まぁ、ちょっとハイですね。まぁ、ちょっとだけど、大事。多分、インドラいると思うんだけど、怖いな。バルーンディガーされるだけファイボ持ちね、されるだけ厄介だな。でも意外と相手スケラの受けがちょっと苦しいかもしんない。ザッピー届かんかな。いやー、めっちゃいい位置やん。いやー、でも即ファイボね。顎いるけど、まあこれで顎をレイジ使わした。よしよしよし。で、今空来たら、まあ、迫撃で守ろうか。フェニックスこれ、生まれるんじゃね？相手のフェニックス傷つける。
いや悪くはない、特別いい感じでもないけど悪くはない。来るかも、ボープやります。いや来ないんだ、めちゃくちゃ冷静というか来ないんだっていう。ザッとセパして、いやーボーパイ強いよ。うわやばい、それあ、うわ、うっ、いやーこのなんか余計な一発打ちもだ、バカだ、やってもってる。これスケラ打って良さそうだな、気づきました、相手はスケラきついです、なんでゴリゴリ打っていきたい。ここを徹底してきそうだな、うわなんかすごい、もう怖い怖い。いやでもさすがにね、さすがにこれ入ったらもう問題、大問題。いやちょっといいんじゃない、スケラのくさ、今んとこゴブリンとか隠してない限り苦しそうだけど。いやフェニックスでスケラ坊やもうね偉い、よしよしよし、ファイブ使わせた、ラックダメージ入る、いやいいよ、攻めていいね、一回攻めつつスケラム打つで、ソウルコールも打っとこう記念に。いやスケラ、いやーレイジ防衛か、ファイブ使ったんで、よぼ、めちゃめちゃなんかオシャンティーな攻めが来る。いやこれさて来週一暇なんで、あのポイズン削りです、相手もディガー削りになってる。単品、いやーこれめっちゃいい気がする。いやー負け筋バルーン、スケラ打って怖すぎ、いやさすがにタイブレイク、ゴブリン広いタイブレイク、グッノイプロ2連さあ、いやこれはまあ、迫撃の受けが相手苦しいっちゃ苦しそうでしたけど、今回は圧倒的スケラがね相手きつかったっすね。なんでこう相手がきつそうな方で攻めればいいっていうね、それができるのがねこの迫撃法の良さではある。さあ松本さん、この人はねマイティスケラとかをよく使ってるイメージがある、デッキは近そう。さあゴブリン、いやーまあゴブリンに何でも入ってるからな最近、強すぎて。おー、オールブレイクだ、これゴブリン咲いたんでスケラ打っちゃうっすね。あーポイズンまであんのは嫌だね、非常に。まあ記念にね、マジアチャオールブレイカーで、でもウッドっぽいなんですよね、マジアチャじゃないか、普通の高回転マイティオールブレイカーかな。でアチャゴブか、まあマスケゴブかみたいな感じかな。まあ一旦ねザッピーこいつセパしときゃなんとでもなるんで、本当に万能すぎて、攻防も置かれたらねさすがにね。さあマスケポイ打って、これちょっとやべえな、次のウォールブレイカーがぶっ刺さります、俺に。いや耐えます、
さあマスケね、オッケーオッケー、マジアチャじゃないんで、そこはね幸せなライン、まあこれは抑えます。これやばいっすよね、間の2コスに対して俺8コス使ってんで、冷静にここはもうね耐えなきゃいけない。ゴブリン残れ、でかい、いらんかったな、タル。うん、ババかわいそう。さあ、これがマジで、耐えれば。まだ、ダメージ入んないっすね、俺。あー、呪文使わない。ポイ使わなかったっすね、相手。節約家だ。マジアチャいないんでね。お、これチャンスだな。おー、いろ、え、めちゃくちゃいい。入れ入れ、ホールブレーカーで受けて、いやー結構入ってるね。さっき攻めると使ったかんね。鳥が強いですよ、鳥が。お、なんかオシャンティ攻めが来てる。まあゴブリンいるんでね、スケラ打ちにくいけど、これゴブリン使ったんで打ちます。いや思ってるより止まっちゃったな。迫撃が入ってほしいけどな。え？いや左が、いや右も左も右もどっこいっしょ。いや危なかったってか怖かったっすけどね。なんか勝ったっすいや全然負けてもおかしくない試合だった。さあまあ両方でね、ハッキーとスケラで、おわ、なんかすんげえ息がいいな俺。ワンツースリーフォーファイブ、ゴブリントップ100、現実的なね。おー、なんだこれ、ゴブガゴディガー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 、ゴールブレイク、ゴブ、いやーめっちゃコスト使ってくるっすね。アドやばくね、ゴブガゴ？メガナナイトとかでもないもん。いや、わかんないけど。ちょっとこれ。事故ってくんねえか。いや、ボーポイ強。ゴブリン？うん。まあ、IT オールブレーカーの、ガゴ型？よくあるのは、あれっすよね。アーチャーとかマスケとかなんだけど、ゴブガゴマイティ。いやー、そうっすね、今んとこ。もう完全にそれにしか。ちょっと特殊な。ガゴになってるっすね、なんか。あ、間に合ってない、それ。ラッキー。ジミューザ。さあ、で、ポイなんで、マスケラはね、
てかガゴもゴブもいるんで、スキャラ打つならポイズン 100% セットで打たないといけないんで、って考えるとめんどくさいよね。お、いや最近なんか俺の迫撃砲優秀なんだよな。やべ、スケラの位置が変ってこ、やばい、マジ金起動する、これガチ金起動する。金起動だけしないでポイズンで早く溶けてくれ。金起動する位置にある、あのスケラやばすぎるだろ。オールブレーカー追加まで来ない。ボーポイ、いや内側ディガーなんで、って相手あれやん、ミスってるやん。さっきボールブレーカーですよね、読んでますよお兄さん。ガゴ、こんにちは、どうしたい、どうしたいね。あのスタンプの出だしのあの余裕をもう一度俺に見せてほしい。何だったんだろう。いやでも綺麗に止まる、止めさせない。いや竹取ってるね、そのディガー徹底してんな。あー全然通らんやん、ダメージ。まあここで一回落ち着くんですよ、大事なこと。いやーそれやばい、めっちゃいい攻め。あ、ボーポイしてくれ、よしよし。これ意外と、いやフェニックスいい受けすんな。いやボムタゲーム良すぎね。いや相手のなんかボイズうまいな、だいぶ抑えられてる気がするけど、なんかはみ出んかな。いやだいぶはみ出たな、迫撃最強。マジこれでやばいよな、相手っぽい使ったし、もう素で数値でいい。やばいこれ、あマジやばい、すべて入る。あーうわー一発に抑えた、でかなんで、やばいめっちゃ来る。めっちゃ来るぞ、残り20何秒だ。あっもう迫撃とかいらん、邪魔。はい、いってらっしゃい、もうこれだけでいい。であとは拾わせてもらって、抑えて、いやースケラの強みですよ、このスケラポイズンの時はなんとかなる。いや迫撃いる、迫撃いる、ウォールブレイク来そう。はい、これだけだとダメージまくられずにね、下がってくよ、グッドゲーム。いやガゴでしたね。なんか昔コウモリとかねあったけど、ヤリゴブとかもまあわかるけどね、ゴブガゴウォールブレイクは新しいね。ジェイソンくんよろしく。迫撃で攻め得、最初でもなんか置いた時に、おお逆サイエレジャイとかがねちょっと嫌。まあでもこのデッキだとザッピあるから大丈夫か、コカチャンスね、いつそうじゃね受け。いやー言うてか、いやだもん入る。いやウッド使ったらさ、これだいぶはみ出すくね、だいぶはみ出さない。あーこのプリンでお願い、もっともっともっとよ。本当に1500ぐらいまでいってほしかったな。そういや枯渇か、まあ枯渇はもうこれもねゴブリンがだるい、結局もうゴブリンがだるいだけっすよね。ザッピーセパちょっと強いんちゃうん、迫撃置きたいね。迫撃で基本攻めてゴブリン咲いたらスケラみたいなね、これもうもう苦しい相手。山と同じループ入ってる、
そう、ライトニングって言ったらこれもう単品だけど、いやちょっといい気がすんだよな、このタルババが。よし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 、完封して、オッケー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 。いやいや、マジでこの流れいいっすね。迫撃でゴブリン使わしての、あ、シュマイプリン来るかな。いやー、あなた結構取られてんのに、それ来ると同じループ入る。ライトだったんで、これロケじゃないんで、ライト使わしてみたいなとこある。あ、シュマイプリン、うわやべ、プリンセスで全部持ってかれそう。内ガード、ライトか、フェニックスがライトで行かれちゃうんすよね。これもう数値だいぶヤンキーのように見えて、確実にダメージをね。いや、しかも竹がフェニックスに行ってる、出たこれ。いやーこれ強すぎるよな、マジで。橋前プリンの男が定位置、これライトなんで、そう、防白してもいいかなと思ってたんですけど、苦しいぞ、いけ、アイスピ飛べ。さあ迫撃、これ入ったんじゃね、入ってくれてないと。オッケー、警戒して。いやーもうね、このゴブリンが強すぎる。まあ迫撃置いてね、諦めたか、諦めてない。ゴブリン、ゴブリン使うんじゃない。さあゴブリン使ったらね、あなたもう苦しいよね。左、さあスケラが入る。いやマスケラね、結局入るからね。ゴブリン縦線ガゴとかそういう時のいない時の単品スケラマジ強いっす。最近入りのライトニング枯渇でしたね、ボムの枯渇もだいぶ変わっちゃった形が。うん、さあよろしく、迫撃置いちゃう？いや、ザッピいないからな。逆サイ、逆サイエルジェイに行かれちゃうんすよね。タル。アイビズ。おー。遅延スケラか。な。いや、ゴレも一応あるか。なんかアイビズ、ダークプリンミニ P のゴレがいたけど。遅延スケラっぽいな、非常に。めちゃめちゃ遅延スケラの顔してる。あれ、なんか俺の鳥一方的にやられてない？鳥と鳥がぶつかってあんな体力差あることある？なんで？プリンセスタワーサボったか。さあこれは相性いいんじゃない？って気がしてる。どうですかね。ゴブリンがゴブリンが最強すぎて。いやこれスケキンで見してもよかったな。いやもったいね、この大量にダメージを稼げそうなこの序盤に今稼いどきゃよかった。さあ早めにしばく、スケラーはまあゴブリンで終わるっす。打ったらよくね、ダメかな。なんかスケキンって結構スケラーの受けに強いんですけど、スケキン今いなかったんで、これで、いやこれやばい、ゴブリン緊起動してくるっす。あ、してない、でかい、お、でかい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 、危ねえ。ちょっと今ね、良くない流れでしたね。
さあ基本的に迫撃で攻めてコストを使わしてスケラてか、まあここでもう撃っちゃって良さそうだけど、さあボーポイしてくる、ボーポイしてくれるとこのね俺のフェニックスとかこのユニットたちがね全部残るからボーポイしてほしいんですよね正直。マジ暇すぎる、アイスイーズあれあそこにいるとなんもできん、とりあえず撃ってむずそうだけど、まあ一応ねボーポイして、これでなんかポイズンいい感じに打ちたいな、打たれそうだな、いや結構きついんじゃないこれ、ここの鳥も強い、高め棒ポイ張るしかない、相手は張んないの、張んないとこれでよいしょ、いやーいいよ多分ね、これに関してはね相性がめちゃめちゃいい、その俺ってスケラ打った際に別にポイズン打たなくてもいいんですよ、今回の相手にはスケラのメタっていうカードがないんで、でも俺はゴブリンとかがいるから相手はスケラプラスポイズンまで絶対打たないといけないんですよね、そうだからスケラ打つ打てるタイミングが限られるし、もしスケラポイズン打っても俺が棒ポイすればそのポイズンは無駄になるわけじゃないですかっていうので、もしこのゴブリンがいるかいないかによって対スケラへのね戦いやすさがもう違いすぎてやばい、ゴブリン入れときはスケラに勝てるみたいな。